皆さんこんにちは、さくやです。さあ今回ですね、違うルート、役所の避難所の方に行くルートでね、遊んでいきたいと思います。これに乗って、市役所のある千歳カズラ副都心へ向かう、行きましょう。まあ弥生ちゃんはついてきてくれるんだろうかね、わからないですけど行ってみます。さあやってまいったぞ。早速トイレが近い。これ通るの？やだな。とりあえず行ける場所どっちか。あ、これは無理だ。またビルが塞いでいる。倒れたのか全部。やばいな。とりあえず行けそうなのはこっちの方かな。なんだなんだなんだ。うわー、超鬼キャになってんだけど、やば。あー、でもそろそろ避難所近いんじゃないこれ。弥生ついてこなくなったもんね。文句言う高校生、お揃いだね、お揃い。意外と人がたくさんいるのね。で、このマップは多分初めて来たのかな。あ、そうそう、あとね、後日配信予定っていうのがありますんでね、そちらも遊んでいきたいんですけど、いつ来るのかなーって感じですよね。まあ、どうやって行くのかもわかんないですけど。何かが置いてある。これは？お、ウェリントンメガネ。あ、どうどう。あ、いいんじゃないいいんじゃない。受付です。結構人が来るのね。まあそうでしょうね、あの地震が。面白いことがあったらとっくに話してるよ。まあとりあえずお風呂に入れるらしいんでね、お風呂行きたい。でお風呂でうんこもしたい。どこなんだろうね。隣人たちうるさいね。だって、邪魔しないでよ。もうこんなとこに寝るのかよ。きついな。これが避難所っていうのやばいな、ね、これ。あとはゴミがいっぱいあるね。これは、このゴミの量は圧巻だな。そうか、トイレは使えません、使用禁止。あった、お風呂。やべえ、ここやった。お、明かりがついたぞ。電気が復旧したぞ。やったぞ、嬉しいな。やったぞ。この街も結構使えるじゃん。さっぱりした女性。よーし、じゃあお待ちかねの入浴タイムで行こうか。そこには、あー、お風呂に入ると何があるかね、まあこれなんだろうけど、まあ、岩作りで、ね、露天風呂の風呂があった。その風呂に思い切り飛び込んで入る。あ、副業ポイント。お風呂に入って私は、あー、これはね、ちょっとどうしよう、鼻歌聞きたいね。で、上がって私は何でしょうかなと。そういえば服を脱ぐのを忘れていたなと思った。そんなアホな。初めての会員風呂。ってことで次どこ行くんだろう。いや、なんか大事なアイテムとかあるのかな。
ここには何もなさそうだな。あ、トイレ待ちか。無言でノックが帰ってきた。音楽が流れてるね。あ、久しぶりにゲットした。並んでください。なくなってんのかい。なんでだろう、何があったのかな、気になるね。あ、なんかあった。リュックを取り替える。お、風呂敷、いいねいいね、でかい。なんでこれ。何か起きてるのかってことで行ってみようか。騒ぎを起こしている。騒ぎに入る。隠し団を準備してくれる話はどうなっているんですか。そちらも現在調整中で、おそらくそのもうしばらくかかるかと。しばらくってどれくらいかかるんだ。昨日は2日くらいで手配されるって聞いたぞ。おい、あんたも何か言いたいんだろ。おっとおっと、お前文句言うチャンス来ましたよ。もっとマシな背景にしなさいよと責任者を出してと叫ぶ。これ確かにそうだよね。庁舎だけ明かりがついているのはどういうことよ。そうだよ、責任者を出してくれよ。誰でもいいから分かる人を連れてきてくれよ。おい、この姉ちゃんの言う通りだ。こいつらじゃ話にならない。市長のところへ行くんだろ。おい、俺たちもついていくぞ。はい、おお、そうだ、行こう行こう、早く行こうぜ。さあ、ということでじゃあ次進みますか。みんな、あいつに続いて庁舎に向かうぞ。遅いやつはどうなっても知らないかな。さあ行くぞ。やばい、なんか押し寄せてきた。逃げろ、捕まってたまるか。まあ、特にアイテムとか落ちてないのかな。一本道かな。うわ、いっぱい来た、やば。もたもたしてる場合じゃない。え、待て待て、なんでこんないっぱいいるんだ。こっちに来て話を聞きなさいよ。市長のことを教えろ。まあ市長を探せってことか。まあ、とりあえずここは上に行くべきかな。市長は上の階にいるようだぞ。市長がいたぞ。こっちだ、行け。危ない、ちょっと危ない。なんで上にいるってなるんだよ。ただこっち来てみただけだぞ。早いな、人が近い。ああ、そうでもないな、みんな離れてるね、結構。よし、視聴者はこの階だ、探すぞ。本当にいるんかな。5階まで来たのぞ。何かアイテムは、まあ、今更アイテムなんてないか。ホコリっぽい男性、入ってみる。
避難所についていろいろ教えてもらおうか。ここにはいないようだね。残っている場所を探すぞってことで、ここにいなかったみたいですね。さあ、エスカレーターを使う。なるほど。デマを手に入れた。確かに今の状況はデマだよな。市長が上にいるぞって誰が言ったんだよな。あとはあ、この部屋か。脱出はできないらしい。この部屋でもないか。とりあえず出てきましたね。どこ行けばいいんだろう。そうだとすると、じゃあエレベーター行きます。ヘリポートか。それはあるかもしれない。市長は上の階に逃げたようだぞ。どうしてそうなった。やばい、またここから鬼ごっこ始まるのか。あ、大丈夫か。行きましょう。そろそろと。こっちはまだね、トイレに行きたいのを我慢してるんだぞ。この部屋何かないのかな。まあ、特にはなさそうだな。これは人無限に出てくるんでしょうね、きっと。これん、市長はいるか。いた、それっぽいのが。あんた遅かったじゃないか。ほら、市長に言ってやれ。え、私が言うんですか。ここね、どうしようかな。市長の不正を暴こうとする。あー、そうだな、みんな落ち着かせようとしても落ち着く雰囲気じゃないんでね。行ってみよう。市長さん、分かっているのよ。あなた救援物資や義援金を着服して私腹を肥やしているんでしょ。それは根も葉もない噂です。救援物資の配分は担当の者に任せているし、義援金は専用の口座に届いていて、私が自由にできるものではありません。おい、市長は救援物資や義援金を着服していたのか。いや、初耳だ。こいつの言ってることはなんだか怪しいな。なんだよこいつ、なんか変じゃない。怪しいぞ。あら、どうしてヘリポートにいるのよ。そのことちゃんと言ってんだろうな。何に後ろ暗いことがあって私たちから逃げようとしているんじゃないの。何言ってたんだよ。本当に近隣の自治体との打ち合わせに向かおうとしていただけです。何も後ろ暗いことなどありません。おい、あんた、いい加減なことばっかり言ってるんじゃねえぞ。そうだそうだ、お前こんなこと言うのはおかしいじゃねえのか。いい加減なこと言ってんじゃねえぞ。なんでこいつがみんなを戦闘したんだ。何て言ってんじゃねえぞ。最初から怪しいと思ってたんだよ。人のことばかり言いやがって。見ろ、こいつ市長を人質に取ったぞ。なんて卑劣なやつだ。あなたの怒りもわかりますが、こんなことしても、こいつどうするつもりなんだ。いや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 、それはどうするか。現金5億円と脱出用のヘリを用意しなさい。まあまあまあ、なんでしょうね、これ選びたいな。まあ用意はしてくれないと思いますけど。どうしてこんなことになるのよ。それはこっちが聞きたい。そうだそうだ、お前こんなこと言うのはおかしいんじゃねえのか。いい加減なこと言ってんじゃねえぞ。なんでさっきから適当なことばかり言いやがって。
熊沢さん。助けてやるが5万円だ。払いな。ほーれ、払ってもらおうか。動かないでください。ここでデモ参加者が暴動を起こしていると通報がありました。おーい、ここだ。市長を人質にして暴れていたのはこいつだ。庁舎に隣接した避難所では、市長が手配した帰宅支援の準備が進められていた。先ほどまで庁舎になだれ込み混乱していた人々は、いつの間にか落ち着きを取り戻し、安堵の様子で準備された車両に乗り込んでいる。人質であったはずの市長自身が弁明してくれたこともあり、小言を言われた程度で済んだ。いや、まさかのね、熊沢の5万円からの裏切り。私はもう一度考えることにした。もし巨大地震にあったら、しかも初めて訪れた町で巨大地震にあったとしたら、私は、私は、まあここはね、まあリアルな話、助けてもらいたい側なんだけどね。人と助け合ってお互いが生き延びようとするはずだ。はい、ということでね、一応今回の絶対絶命投資法は一応これで完結とします。まあ後日ね、あの配信されるというなんかマップがあったんで、まあそれ遊べたら遊んでみたいなと思います。まあ残るはね、レッドデッドリデンプション、まあオンラインも来てるし、まあその辺遊びたいなと。まああと無双オロチもやってないしね、まあいろいろあるんでね、まあ朝クリとかもねあるんで、まあその辺もやっていきたいなと思っておりますが、ちょっと時間に余裕があるかわかんないんでね。はい、そんな感じで、まああとは13日かな、今月12月13日は、ジャッジアイズ発売日なんでね、まあ、製品版がっつり、遊んでいきますんで、その辺もぜひよろしくお願いします。それではね、今回終わります。どうもご視聴ありがとうございました。ではね、また次回も、動画見てください。よろしくお願いします。では今回はこの辺で。